こんばんは。どうも。こないだぶり。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。今日は B 公演がありました。あ、すごい。なんか、え、またタワー変わった？なんかシンデレラと王子様みたいな。シンデレラと王子様のくまちゃんタワーありがとうございます。サンキューサンキューテンキューさんがくれました。ありがとうございます。かわいい。すごい、これ初めて見た。かわいいですね。ありがとうテンキューさん。何種類かある。すごい。今日はね、 B 公演だったんですけど、おでこを出してみました。でもね、まあ、改めて見るとあのおでこ自分広いなって思うんだけど、なんか意外と反応皆さん良くて、はい。でも一時期ね、前髪伸ばしてる時あったから、なんかもう一回挑戦してみようかなってちょっと勇気をもらいました。はい。でも本当に印象変わりますよね。なんか結構あの劇場の幕開いて、私がどこにいるか分かんなかったみたいな人が何人かいて、そんなに分かんなくなるみたいな。でもね、そう、あの生きてるうちに前髪なくしてみたいっていうのも夢なので、伸ばすかも、もしかしたら。一瞬探した。え、本当にそんな分かんない。実は私も、あら、ね、そう、でこ見せてました今日。前髪なかったです。ね、そび公演1ヶ月ぶりでしたね。そんな空いてたんだね。てか B 公演、そう、久しぶりの公演でした。なんか待って、今何言おうとしたっけ。なんかって言ったのに、あれ、そう、なんか私公演、最近の公演ってでも2回が多いですよね。いつも私2回公演だ。なんか次の公演の時も多分2回公演だし、多分ね、土日に公演当たる時が多い私。仕事都合ついたので、ちょっと久しぶりにお話し会申し込みました。当たったら優しくしてね。あ、ありがとうございます。待ってますね。もちろん優しくしますよ。そんなコラーなんてね、言いません。待ってます。AKB カフェ行きました。嬉しい。そう、私は昨日あの名古屋の期間限定の AKB カフェに、そう、サイン会とかのイベントとして行かせていただいたんですよ。カオリンとハツと、まあ、元村山チーム4の3人ですね。昨日はありがとうね。ね、来てたね。ありがとうございます。そう、なんかどんぐらい人来てくれるのかなってちょっと不安だったんですけど、でもね、いっぱい来てくださってて、しかもカオリンはね、もう卒業しちゃうから、本当にね、カオリンファンの方は本当良かったですね。卒業前に劇場以外であんな近くで。
結構あの皆さんお得なイベントみたいな感じだった。 CD1 枚でメンバー3人と喋れてサインをもらえてみたいな感じだから。ねえ、でもなんか久しぶりにああいう感じのねイベント、そう、まあ、この間もねリアルイベントでそういう感じのをやったんですけど、でもそう嬉しかったです。名古屋のファンの人は喜んでたでしょうね。えそうですね。でも私のファンの方で名古屋出身の方ってそんなにいらっしゃらない気がする。わかんないけど、ねえ、そうマスクしててそのイベントの時ね、ありゃーって思ったんですけど、まあねえ結構近いっちゃ近いし、まあ仕方ないのかなと思ったけど、そう、メンバーもねマスク本当はあんましたくないんですよ。やっぱメイクが崩れるから。なんかマスクするとこの鼻だけなんかファンデーション剥がれるんですよ。そうだからね、私マスク好きじゃないの。マスクして撮ってって何回も繰り返さなきゃいけないお仕事がねあると、あーってなりますね。テンション下がります。擦れちゃうんですよね。うん、ねえ、そう本当にマスクなくなる未来は来るのでしょうか。うん、そういえばクリーム4食らってたね。はい、そうクリーム4初めて食らっちゃった。はい、なんかもうさクリーム4やばい浴びちゃったっていうことで頭いっぱいでさ、あの自分の顔面がどうなってるのか気になりすぎてなんかあんま面白いこと言えなかったです。そうでも冷静に考えたらね、あのいろんないい例えがあの思いつくんですけど、いやでも甘かった。そうでも私多分身長低いからあの上の方にあのクリームが多分いってて、髪が結構ねダメージがありましたね。あれさ、あの前髪だけはちょっとシャンプーでちょっと洗ったんだけど、このここら辺の地肌についたクリームはもうただ拭くだけしかできなくて、ウェットティッシュとかで、だからねあのまんまあのお家まで帰るのが本当にきつくて、そうなの、もうね甘い匂いするみたいな。あれが最後じゃなかったから、あれの後にもまだ競技が残ってたからね、そんなシャワー浴びるなんてこともできないし、もうなんか諦めモードでした。帽子かぶって帰った。そうそのまま帰ったよね。いやでもクリーム4浴びたらニキビできるっていう印象しかなかったから、やばいニキビニキビっていう心配でした。いやでも楽しかったです。初めて経験できてよかったです。うん、
ね、でもクリームフォーって言ってもちょっと水っぽいクリームだった。全然固形じゃない。そう、水っぽかったですね。そう、なんかみんな順調に答えていってたのに、なんか私ぐらいからみんながなんかバタバタクリームフォー食らい始めてそうね、なんかね、私一人だけだったらどうしようってめっちゃ不安だったの。でもこうやってなんかいろいろ準備してたら、続々とクリームフォー当たったその仰天とかなるとかが入ってきて、うん、すごい安心したでもね、仰天は絶対そうクリームフォー浴びると思いました。思ってた。待ってる時にはなんか仰天は絶対来そうだなって思ってたら仰天来た。そう、そうなんです。意外とね、仰天はそういうの当たるんですよ。そう、予想的中だったね。そう、今シンガポール行ってるよね。いいな、シンガポール行ってみたい。シンガポールって日本からどんぐらいかかるんですかね。遠いよね。下は韓国にいるの。今すごい Now ですか。すごい、いろんな国にメンバーが。6時間8時間くらい。あ、どんぐらいなんだろう。韓国はまあ近いじゃん。でもシンガポール7時間。7時間、遠い。7時間も飛行機に乗ってられるかな、私。乗ってられるか。でもエイトでミャンマーのイベント、ミャンマーでのイベントがあった時に、その時もね、飛行機すごい長かった。うん、そのぐらいだった。いや、シンガポール以上に長かったかな、すごい長い印象あった飛行機の今どこ飛んでるって画面見るの好き。え、私も好き。あともうちょっとって思いながら、わかる、見てますね。ね、そう、ミャンマー行けたの今考えたら本当に行けてよかったなって感じなんですけどね。そう、もう昔の話、もうだいぶ前ですね。うん、いいな、シンガポールも行ってみたいですね。また海外行きたい。海外でのお仕事を待ってます。お待ちしてます。そっか、マーライオン、マーライオンってライオンから水が出てるあれだよね。しょんべん小僧じゃなくてライオンからが あ、ねえ、そう、雪国物語も海外の話からは遠ざかって、そう、12月4日に舞台挨拶があるんですよ。3日がレミタンの舞台挨拶で、私一緒に出るんだと思ってたら違うんですね。3日4日で別れてた。はい、チケット売ってるので、ぜひ、まあ、お時間ある方は4日の来てください。待ってます。
なぎちゃんとレミたんの映画見に行く予定。お、嬉しいです、ありがとうございます。やった、でもね、雪国物語の完成品を私まだ見てなくて、完成してるのかな、そう、まだ見てないんですよ。そう、うん、みんなと同じ。一緒に見るのかな、ちょっとそれ覚悟が必要だな。一回自分で見ておきたいけど、ちょっとみんなで初めて見ますって、ちょっとなドキドキしちゃうな。今日配信かぶりすぎてて悲しい。そんな今、まあでも9時台だもんね。ね、でもぜひお待ちしてますよっか。よし、じゃあちょっと私は食べたいものがあるのでちょっと待っててくださいね。はい、いや食べたいものはね、見て、じゃーん、あの昨日の名古屋の駅で赤福買いました。赤福、私ね赤福大好きなんですよ。そう、あの一緒にいたマネージャーさんも真っ先に赤福買ってて、やっぱ赤福みんな好きなんだなって思いました。でね、すぐ近くになんかかおりんもいたんだけど、結果的になんか何買ったのって聞いたら、なんか迷いすぎて買えないですって言ってた。めっちゃ可愛い。結局ね、迷いすぎて何も買ってなかった。可愛すぎる理由が。見て、昨日4つ食べたんですよ。あと4つしかない。美味しそう。これがね、たまーに、ほんとたまーに、あるんですよ、あの楽屋とかに差し入れで、撮影の時とかある時はもう赤福だーってなってます、心の中で。めちゃくちゃ美味しそう。白あんもあったんだけど、私はやっぱりこの黒の方が好きで黒にしました。なんか今一瞬赤福の消費期限1日だよって聞こえた。そう、まあまあまあ昨日、まあお腹壊しても明日仕事。おいしい、おいしいです。うん、あー美味しい。
私ね、最近和菓子をあんま食べてなくて、でもともと和菓子が大好きだからちょっとね久しぶりに食べました和菓子。いいですねやっぱ和菓子は、美味しい。ね、お餅硬くなってるかなと思ったけど全然柔らかい、美味しいです。昨日買えばよかった。うん、買わなかったの？赤服？もったいない。赤福が夕飯、うん、でもさっきねフルーツのなんかゼリー食べたくなっちゃって、フルーツゼリー食べた。でもね混ぜご飯の冷凍があるからそれも食べよっかなって今悩んでる。この赤福食べてまだお腹減ってったら食べる。そう、ゼリーと赤福デザートしか食べてないですね。美味しすぎる。メール来たよ。写真見たらヒダアヤに似てたね。本当に似てる？でもたまーに、すごいたまーにね言われる。写真がね、実物はそんな言われないんだけど、なんか写真にそういうコメントがたまにある。ね、ヒダアヤってすごい綺麗な顔してるから嬉しい。あ、確かにそう、ヒダヤとレイちゃまが一番似てますね。すごい似てる、あの二人姉妹みたい。お茶が飲みたい。熱いお茶が飲みたいけどない、お湯沸かしてない。お水ならあるんだけど、お茶がいいな。ちょっとお茶取ってくる。
お茶こぼした、ちょっと待って、あーやばい、絨毯が染みちゃう。でもまだ絨毯新しいからすごい水弾いてくれてる、危な。なみなみ入れすぎちゃったわ。これはウーロン茶です。なんかね、お茶の中でウーロン茶が一番好きです。うん、でも緑茶も別に飲めますけど、いつもねウーロン茶があったらウーロン茶を買っちゃう。うん、ウーロン茶ってカフェインって感じじゃない？え、確かに。なんかでもウーロン茶飲みすぎたら寝れなくなるみたいな聞いたことあるんだけど、あれ嘘かな。あるね。お、嘘ではなかった、本当だった。ね、でも、うん、ウーロン茶とか全然めちゃくちゃ飲んでるけど、まあ眠くならないとかはないかも。でもね、寝る前に必ずコップ一杯のお水とか飲んで寝ないと、私次の朝さ喉乾きすぎて本当に本当つらい。寝てる間にこんなに水分抜けてるんだってすごい実感する。すごい喉乾いて目が覚めるの。だからね、ベッドのすぐそばにもうねお水を置いて寝てる。赤福あと1個ですよ。あと1個で食べ終わる。でもなんか甘いの食べたからちょっとしょっぱいのが食べたい。
でもこの配信ではちょっと赤服だけにしとくわ。カキピー食べたくなるよね。え、わかる。いっぱいねストックしてあるよ。でも最近カキピーも好きなんだけど、今目の前にあるんだけど、このねカキ種キッチンのカキの種がすっごい美味しいんですよ。これは甘醤油の後からっていう味なんだけど、え、本当に美味しいの。これ1ヶ月で多分ね3袋は食べてると思う。これもストックでもう 2,3 個バババって1回買うぐらい本当に大好き。空港とかでも売ってる、羽田空港とか。え、本当にこれ美味しいんですよね。おすすめ、かきたねキッチン、ね、ぜひ食べてみてほしい。美味しいから、美味しすぎます。高級なかきピー、高級だけど、でもこれがここまで入ってて粒がこんなに大きくてってなると、まあ全然買ってもいいかなって思います。美味しいですよ。セブンに売ってたっけ。え、セブンに売ってなくない。これはね、でも駅とかの中に売ってるかな。あとはでもネットでも買える。美味しいです。かきたねね、大好きでよく食べてます。うん、でも1日で全然1袋食べちゃう、私だったら。はい、ぐらい美味しいです。そう、目の前にねお菓子の箱が置いてあって、その箱を壁にしてこれをこの携帯を置いてるから、目の前にはお菓子がいっぱいあるそう、絶対なんか私あんまお菓子さ食べるんだけど、食べるものが限られてるからね、お菓子がたまる一方なんですよね。全然消費できない。じゃあ最後の赤福1個食べちゃいます。いただきます。いや、あっという間に食べれるねこれ。うん、なんかね、昨日ね電車、新幹線、帰りの新幹線で名古屋から東京に帰るときに、なんか残り何分だったかな、15分ぐらいだったの。残り15分で待ってたら、なんかスタッフさんが一人マネージャーさんついてきてくれてたんですけど、マネージャーさんがどうしてもきしめんが食べたいって言ってて、で立ち食いのきしめんのお店があって、その新幹線のホームに、でめちゃくちゃ近くだったからすごい行きたそうな感じしてて、顔がね、もうだから、え、行っていいですよって言ったんだけど、残り15分ぐらいでさ食べに行った勇気すごいなと思って。15分もなかったかな、ほぼもう10分とか10分前とかだったのに、なんか今行くみたいなそうで、なんかギリギリ本当3分前ぐらいにはでも戻ってきて、え、すごいと思って。すごいよね。あ、でも注文してすぐ出てくるからいけるのか。でも暑くてそんなね、なんかバーって書き込めるのかなって思ったけど、すごいね。私もね、きしめん食べてみたかったけど、ちょっとその時間で食べきる勇気はないなと思って食べなかったです。そうね、でもなんか美味しい美味しいって有名なんですよってすごい言ってて、
え、きしめんって美味しいんですか？食べたことないな。ね、なんか細長いっていうか平たい麺だよね。きしめん美味しいんだ。でも名古屋で食べるからより美味しいって感じそう。じゃあ次行った時にはね、名古屋らしいものは赤福しかあれだったから、きしめんもちょっと挑戦してみたいな。本当はあのひつまぶしとか食べたかったんですよ。でも無理だった、意外と時間がなくて。AKB カフェがあった場所もなんか韓国の料理屋さんが結構多くて、新大久保とかみたいだった。原宿とかなんかね、あんまりそう名古屋飯のお店はなくて、結局そのリさんの唐揚げっていうお店で唐揚げ食べた。そう、でも赤福変えただけでも本当に大きな収穫です。おいしい。もう待って、あんことかがちょっと残ってる。食べた。ごちそうさまでした。完食。いや美味しい、赤福って美味しいな。あんこの摂取量やばい多分今。そう、でもね、豆だからね、豆だからそんなにヘルシーです。ヘルシーだけど多分配信終わったら混ぜご飯食べます。ちゃんとしたご飯食べてから寝ますね。明日もねお仕事撮影あるんですけど、でもそんな遅かった、そんな早くなかった。あとそう、なぎなぎチューブの動画できたんですよ。なんかさ、昨日一昨日ぐらいにはあげるねみたいに言ってたのにあげれてなくて、てかあとサムネを作ったらあげれます。そう、サムネ作、あとサムネ作ったらもうね、もうあげるから、あの見てください。そう、今日も劇場で編集しました。それをマネージャーさんに動画確認をしてもらって
感じですね。なんか編集してるとすごいどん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 こだわりが出てきちゃって